どうして、どうして返信してくれないの？私は何百通もメッセージ送ってるのに。そう言われてもやな。あなたが愛してくれないなら、私…メンヘラ女を無視し続けた結果、俺の名前はキリギリス・ミンキー、日本最大勢力のヤクザ、土蜘蛛の新米で YouTuber や、今日はうちの組で経営しているタピオカ屋に助っ人に来ているところや。はい、タピオカミルクティーお待たせ。あの、ん？ YouTuber のキリギリス・ミンキーさんですよね。ああ、そうやで。やっぱり、私大ファンなんです。握手してくれませんか？おお、ほんまありがとな。私、キリギリスさんがデビューしたての頃からのファンで、もちろん動画も見てて、特に好きなのはやっぱりコーラの回で。こっち見てくれてるやん、ありがとう。というかこの子、めっちゃべっぴんさんやな。あの、もしよかったらなんですけど、私と仲良くしてくれませんか？俺なんかでよければぜひ。本当ですか？じゃあ連絡先の交換とか。いやー、どうやら俺も人気 YouTuber に仲間入りしたみたいやな。しかもべっぴんさんやし。随分と簡単に連絡先交換するんですね。てっかゲロハンいたんですか？メッセージ。うわー、よく寝たわ。あ、なんか通知来とるな。なんやろ、メッセージ。15件？なんや、なんか組の一大事でもあったんかって。この間連絡先交換したファンの子やん。焦ったわ。おはよう、ミンキ君。昨日夢にミンキ君出てきたよ。すっごくかっこよかった。早くミンキ君に会いたいな。この子、ほんまに俺のこと好きなんやな。毎日メッセ送ってくるやん。ミンキ君はまだ起きないのかな？もう、お寝坊さんだな。そんなところも可愛いけどね。ミンキ君、朝だよ。にしてもメッセ多い気がするな。でもあれやな、恋する乙女ってきっとみんなこんな感じなんやろな。まったく罪な男やで。おい、なんださっきからピコンピコン。仕事中はマナーモードにしておけ。はい、すみません。ずっとメッセージ送られてきたな。げっ、通知50件も溜まっとる。みんなあの子や。さすがに多いよな。でもみんなこうなんかな。お仕事憂鬱だよ。ミンキ君のことを思ってなんとか耐えてる。というかミンキ君って返信遅いよね。仕事中なのかな。休憩時間とか隙見て返信できるはずだよね。私のこと嫌いになっちゃったのかな。なんやこのメッセ。別に付き合ってるわけでもないのに。ミンキ君、女の子とメッセージですか？カゲロハン！改めてこの人は、薄葉カゲロハン。組織犯罪対策第5課、通称組対5課の女刑事や。よかったですね、恋人ができて。違います！この子はただの俺の YouTube のファンで、別に付き合ってるわけじゃ。付き合ってないのに、そんなにメッセージが来るんですか？そうなんですよ。さすがに異常ですよね。男女交際にもいろいろありますから、私の口からは何とも。だから交際してないですって。ミンキ君！ミンキ君に会いたくて仕事早退しちゃった。びっくりした？っていうか、どうしてすぐ返信してくれなかったの？いや、それは仕事で。メッセでも言ったけど返信する時間くらいはあるよね。事実私は仕事の間も返信してたし、というか早退までして会いに来たんだよ。あれ、俺この子と付き合ってるわけやないよな。なんでこんなこと言われなあかんねん。というか誰その女。いや、この人は。私はミンキ君のただの知り合いです。どうせミンキ君のこと好きなんでしょう。何言うてんねん。許さないから。ミンキ君は私のものなんだからね。そういうことでしたか。ご迷惑かけてもいけないですし、私は退散しますね。カゲロハン！
これで邪魔者はいなくなったね。もう他の女と話さないでね。勘弁してくれ。あれから店にも毎日来るし、メッセも絶え間なく来る。明らかに異常や。また返信遅い。私はこんなにミンキ君のこと愛してるのに、どうしてミンキ君は答えてくれないの？あの子の中では完全に付き合ってることになっとるし、このままじゃあかんな。一旦メッセ無視してみるか。通知999件カンストしてるやんけ。愛してる愛してる愛してる。どうして答えてくれないの？私のこと嫌いになったんだね。死ねって思ってるんでしょう。怖っ、うん、画像も添付されてる。これって自分の腕を、これ死んでまうんじゃ。あかん、怖すぎる。おい、キリギリス。あ、アブエハン。お前に客だ。俺に客？ミンキくん、ここにいるんでしょ。わかってるんだよ。怒らないから出てきて。愛してる。ちょ、何してんねん君。あ、ミンキくん、やっと出てきてくれた。出てきてくれたよ、あらへん。君、どうして、どうして俺の住んでるとこわかったんや。ミンキくんが悪いんだよ。返信してくれないから。だから仕方がないから、ミンキくんの SNS に上がった画像や動画で行動範囲を調べたの。自分の部屋からって書いてある写真に外の景色も写ってたから、しらみつぶしに探したんだ。ミンキくんに会いたかったから、私、頑張っちゃった。完全にストーカーやんけ。じゃあ、こっち来て。組の前で騒がれたらまずいから移動してきたけど。どうして無視するの？それは君がすごく。私はこんなに愛してるのに、どうしてミンキ君は無視するの？愛してくれてないの？いや、愛してるっちゅうか。私のこと死ねって思ってるんでしょ。あかん、もう情緒がおかしい。それで、あんな写真送ってきたんか。だってミンキ君、返信してくれないんだもん。なんやねんそれ。もう絶対するなよそんなこと。ごめんなさい、ごめんなさい。もうしないから。だから捨てないで、お願い。ああ、もう。あんな、そもそも俺ら付き合ってないやん。え、でも。でもなんや。あの時、仲良くしてくれるって。それだけで付き合うことにならんやろ。とにかくそういうことやから。ミンキ君は私を愛してない。もうこれ以上付き合ってられ。うっ、目覚め。なんやこれ。ミンキ君起きたんだね。おはよう。お前、ミンキ君をここまで運ぶの大変だったんだよ。でも愛してるから頑張った。どういうことや、この縄は。私分かったんだ。ミンキ君が私を愛してくれないのはなぜかって。それはね、きっとミンキ君が他の女の子に目移りしちゃうからだと思うの。だからね。だから、今からミンキ君の目玉をえぐり出そうと思うの。なんやって。そうすれば、私以外の女を見なくて済むでしょ。アホな。その後はミンキ君の両腕両足も切り落とすの。そうすれば私のそばから離れられない。誰にも触れない。 あかん、この女完全に狂っとる。いや、やめ。ほら、動かないで。動くと余計痛いよ。何？やはりでしたか。カゲロウハン！監禁罪の容疑で現行犯逮捕します。ちょっと、やめてよ！私はただ好きなだけなのに！ミンキ君！ミンキ君！気にかけておいてよかったです。カゲロウハン！
完成。ほんま危機一髪でした。カゲロウハン、ほんま大きに。私は職務を全うしただけです。あのメッセージを見せていただいた時、そして彼女と直接対面した時、明らかに行動や言動が異常でした。ストーカーになる人間の行動そのままだったんです。ですので二人の行動をこっそり監視させていただいていたんです。なるほど。実害が出るまで動けないので、ギリギリまで助けられずすみませんでした。でも怪我がなくて何よりです。天使、今日という今日はあなたに惚れざるを得ません。ほんま命の恩人や。俺はカゲロウハン一筋や。俺もうこれからは絶対目移りしません。はい。ヘラヘラしてないで一途になろうと誓う姉妹ヤクザであった。チャンネル登録と高評価してくれたらすっきー。俺からもお願いや。カゲロウハンのためにもよろしく。